ャミ、止められると思ってた。くしゃみって実は自力では絶対に止められないのよ。人間って息をやめれば防げるとか信じてるでしょ。人類の思い込みってほんと根深いわね。くしゃみは不随意運動、つまり自分の意思とは無関係に体が勝手に動く反応なの。鼻の粘膜が刺激を受けた瞬間、脳が命令を出す前に体が動き始めるから、意識で割り込む余地がそもそもないのよ。しかも地味に怖い話があって、筋肉が衰えていくほどくしゃみの音がどんどん大きくなっていくの。おじさんのくしゃみが異様にうるさいのは加齢による筋力低下が原因ってわけ。次にくしゃみを止めなきゃと焦った時、それは生物学的に無駄な抵抗だって思い出してあげていいね。よろしくね。